パート2、聞こえるかな？どうですか？音聞こえますか？今、BGM と、あ、今度大丈夫。ありがとう。なんかね、サーバーがまた弱いみたいだね。いやー、どうもどうも。お疲れ様です。最近配信できないですいませんでした。最近配信がね、全然おろそかになっていました。申し訳ない。ちょっとね、気合い入れて、今日は、やってくんでよろしくお願いします。おー、ワズ2、バーガーありがとう。困っちゃうね。温泉行ってきたよ。疲れ取れたところじゃない。最高だったよね、本当に。はい、チワズ2。盛り上げてね、配信みんな。ありがとう。みんな配信盛り上げてね。よろしくね。今日気合い入れてやってくんで。気合い入れてやってきましょう。ワド2、本番どうでした？いやー、まあまあまあ、無事収録終わって落ち着いたって感じかな。ありがとうね、パーコ。パーコ先生、ありがとうございます。ギターの先生だからね、俺を。ギターの先生が来たよ。ありがとうございます。頑張ります。理想は目指しますよ、今日は。なので、アイテムガンガン応援よろしくお願いします。よろしくお願いします。リフレッシュめっちゃできたね。もう本当に忙しくて、睡眠時間超短くて、なんか3時間しか寝れない日とかが続いてたんですよ。その、仕事のこと、配信のこと、テレビのこと、で、ギター練習とかのことね。あと配信のことでしょ。他にもなんか、他にも2つぐらい重なってて、もう本当に忙しくて、本当に忙しかったんだけど、一個テレビが落ち着いたっていうのは、ギター練習しなくていいっていうのと、収録が終わったっていうのは、本当に、良かったっすね。これで配信に集中できるっていう感じ。一個一個やっぱね、整理していかないとね、やっぱプロとしてさ、やっていくためにはさ、責任が伴って毎日ちゃんと配信していかないといけないんだけど、スケジュールの管理とかうまくならないとダメだなと思った。じゃないと、先がないなと思って。忙しいのは良きこと。本当だね。本当だね。だけどね、やっぱね、忙しいのは当たり前で、当たり前の状態に持っていって、その中でいかに無駄なことを省いて配信に集中していくかみたいなのがすげえ重要だなって感じてる今は。本当に配信で本腰入れてくんだったら、そういうタイムスケジュールとかどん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 、こう気合い入れてやっとかないとダメだよね。それはね、すごく感じてるし、反省してるっていう状態。だから今日、せっかくの休みで、丸一日配信に使えるわけだから、今日あたり、リスワン狙ってもいい日なんじゃないかなと思ってる。ありだよね。あとやっぱリスナーさんのね、やっぱフォロワーの数も増やしていかないとなっていう風に感じてるかな今は。やっぱそういうさ、小さな一つ一つの積み重ねを重ねていくことによってさ、環境っていうのはゆっくりだけれども変化していくもんだと思ってるから、そういう小さな小さな積み重ねを頑張っていきたいね。リスワンってコメント数が大事って聞いたけど、6文字以上。純粋なリスナーさんの数ですね。純粋なリスナーさんの数が大事。なんかコメントはね、そんな無理してコメント打とうっていうのは、俺は、あんまりリスナーさんに負担かけたくなくて、逆にね、リスナーさんがコメント打ちたくなるような放送をやってれば、自然と、そう、無理をするとね、やっぱね、反動が来るんだよ、リスナーさんも。だから、コメント打ちたい時に打ってくれるっていう感じで、トークを楽しむっていう感じ。で、いいよ。全然。リスナーはあくまで俺にとってはお客様だし、大切なファンなわけじゃん。だから、まあ、コメントしてもらったり、アイテムしてもらうっていうのはすごく嬉しいけど、無理にやるもんじゃないと思ってる。やっぱりその、応援したくなるような人になりたいから。
どうやるのかよりもどうあるのかっていうのにこだわってる。どう存在するのかっていう。やり方ばっかり気にしてるとさ、テクニックに走っちゃうから。やっぱテクニックに走ってるやつは弱いやつだと思ってるからさ、俺は。テクニックじゃなくて、本質的に。あ、風船10個ありがとう。うん、そうそうそう。ちょっと待ってね。そう、小手先ばっかり上手いやつじゃなくて、本質的にこいつのことを応援したいって思ってもらわないと、先がないからさ。うん。それは感じてるかな。うまい。そうだね。あくまでマイペースに積み重ねていく感じだね。まったり行きましょう。お疲れ。ガチャヒロさんいらっしゃい。楽しんでって。今日はね、リスワン取ろうと思って頑張ってやっていく予定なんで、よろしくお願いします。応援。うん。なんか今日、ケンさんっていう配信者の方がいて、ケンさんの放送を見てみたんだけど、面白かったね。なんか都市伝説で、隣のトトロのね、元ネタになった狭間山事件だったっけな、それとの陰謀論語ってたんだけど、すげえ面白かった。もっと見たいなと思ったんだけど、なかなか見れなかったね。温泉行かないとと思って、約束の時間だったから。あれ面白かったよね。ありな放送だったよ。あ、それでケンさんあれなんだね、リスワン撮ったんだね。あれは当たり枠だったな、すげえ。YouTube にそれ関係の動画ある。てか、まあ、あれはもう本当に陰謀論じゃなくて、本当に俺は関係あると思ってるから。うん。あれは間違いないでしょ。あの事件をきっかけに作ったっていうのは間違いないよ。うん。なんだろう。結構、宮崎駿さんってそういう作家だから。うん。なんか、その時その時の世代に、言いたいことをアニメで言う人っていうか。ジブリアニメの裏設定的なやつ好きで結構見た。まあコメントにも書いたんだけど、トトロっていうのは、もののけ姫に出てくる小玉っているでしょ。カタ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 っていう白い妖精。あれが大きくなるとトトロっていう設定はあるんだよね。それかな？狭間山事件かな？袴山事件っていうのか、狭間山だか忘れたけど、その事件で、すごい凄惨な事件があったんだけど、その事件で宮崎駿が憤りを感じて作ったのがトトロっていうのはもう間違いないね。うん。ただ、その宮崎駿ってやっぱ子供向けに作ってる人だから、そういうのを隠す人なんだよ。うん。子供に楽しく見てもらいたい。なんかカウンターをしてるんだろうね。カウンターを、あくまで。世の中をアニメで変えようとしてる人だから。
そこに都市伝説が加わって結構面白い話になる。君の名は見てないんだけどな、どうなんだろうな。うん、なんかジブリの、なんだっけ、今日聞いたんだけど、スタジオジブリでなんだっけ、魔女の宅急便の脚本をした人が脚本を書いてるんだよね、確か。君の名はって。スタジオジブリが解散して、優秀なスタッフが外に逃げたから、今年はアニメが面白いのいっぱいあるって言われてるよ。あ、それ君の名はじゃないわ。それなんだっけな。戦争のやつだ、もう一つの。忘れてた。トトロはね、裏設定、結構ありますね、やっぱり。そういうクリエイターなんで。クフさん、楽しんでってください。コメントありがとう。うん、でも、あれはメイとサツキは死んでるよな。どう考えても。どう考えても死んでる。メイとサツキは。おかしいもん。辻褄合わないじゃん。普通にハッピーエンドで終わらすんだったら、クライマックスのシーンにメイとサツキは絶対いるんだよ。でしょ？メイとサツキがお母さんと再会するシーンは絶対必要なシーンなんだよ。うん。メイとサツキがお母さんって言って抱きついた方が映画的にはいいんだよ。うん。そう。みんな死んでるわけじゃないね。お父さんとお母さんは生きてるけど、メイとサツキは確実に死んでるでしょ、あれは。俺はそう思うよ。今来ました。熱海は日帰りでしたか。そうだね、日帰りで行く予定でスケジュール組んでたんで日帰りです。もうのんたんとすげー楽しかったね。のんたんもすげー行ってよかったって言って、もうずっとハイテンションで思うよね。やっぱり千と千尋は死んでないですね。死んでなくて、あれは風俗嬢の話です。はい、千と千尋の話はよく解説するけど、あれは風俗嬢をモデルにした話なの。大人が見たら分かるように作ってるよね。子供が見たらなんだか分かんないけど楽しい、ワクワクするで、大人が見るとあーこれってすごいなみたいな。子供にそういうなんか残酷さとかを、ジブリは深いっていうか、宮崎駿っていうクリエイターが深いよね。うん。宮崎駿っていうクリエイターがそういう人なんで、やっぱりすごい人だと思うよ。何について語ろうか。久々だからな。今日はどんな話する？どんな話を語らいたい？どんな語りを聞きたいですか？なんか聞いてみたいテーマとか、もしあったら、振ってもらえると嬉しいかな。語るよ、今日は。やる気満々よ。ただ、ちょっとね、配信が遠ざかってたんで、ボケてる可能性があるから手伝って。七国山病院は重度の低い病院だったみたいよ。まあ、お母さんは、まあ、重度の病院だったろうね。おそらく。もう、だから、なんだっけ、すごく死ぬ可能性が高い、病気だから、結核っていうのは当時は。時代背景的に言ったら、流れ的に都市伝説とか神秘的な話とか、神秘的な話か、都市伝説じゃなくて、じゃあ霊感とかそういう話にする。
霊的な話みたいなのをしようか、うん、神秘的な話っていうか、うん、どうしようかな、うん、アステカの祭壇ってあれなんの？アステカの祭壇っていうワードを初めて聞いたな。ディズニーの都市伝説？ああ、例えばどんなのがあるんだろう。ディズニーランドの都市伝説ってどんなのかな。うん、なんかあるか。うん、ディズニーランドの都市伝説ってあんまり考えたことないな。なんかこうやっぱ事件を揉み消すのがうまいっていうか、そのそういう印象、企業努力はしてるっていうのが俺の印象かな。やっぱ夢の国を維持するためにいろんな努力をしてる。揉み消すっていう言い方は変かもしれないけど、企業イメージをやっぱすごい大切に守ってる会社だから、うん、ディズニーで都市伝説ってあんま聞いたことないな俺。なんかある？ディズニーの都市伝説聞いたことある？スペースマウンテンのお札？あ、スペースマウンテンで人死んでるのは本当だよ。あ、それは本当本当。3人ぐらい死んでんじゃなかったかな。それは結構有名だね。お袋とかからも聞いてるし。うん。昔からだね。で、なんで死んでるのかよくわかんないんだよね。不良の事故で整備とかで死んでるんだよ。あと心臓止まっちゃったりね、お年寄りとかが。でもね、あんだけ人が集まってるんだから誰か死ぬよ。ディズニーランドで死ぬ人がいるに決まってるじゃん。確率的に考えて。お年寄りとかジェットコースター乗っちゃって、心筋梗塞でとか、うん、事故が一回も起こらない遊園地なんかないでしょ、ディズニーランドの規模で。うん、事件も起こってるんだよ、うん、だけどそれの対処の仕方がすごい綺麗なんでしょ、うん、絶対崩さないようにしてるね。徹底してるよ。だって社員教育の間に3ヶ月かける、トレーニングかけてたの昔は。3ヶ月だよ。徹底的にビデオ、笑顔の作り方、挨拶、理念とかを徹底的に3ヶ月間現場に立たせないの。ま、あの鬼とかはおそらくユダヤ人だろうね。日本に渡ってきた。天狗は確実にユダヤ人だと思ってるよ、俺。うん。キャストの教育めっちゃ厳しいって聞いた。だけどね、最近予算かけなくなったんだよ。それ無駄なんじゃないかって言って。親父から聞いたんだけど。それで、会社と揉めたらしいね。うん。教育に金かけなくなったって、ディズニーランドは。日本で、ホスピタリティって言うんだけど、その教育とか、その、接客マインドが一番高いのって、どこだっけ？ホテルのね、パークハイアットだっけ？どこだっけな？どっか忘れたんだけど、ホテルとディズニーランドって言われてるの。うん。アメリカ人が、日本のディズニーランドを視察来た時に、アメリカの会社のディズニーの人たちが、なんでお前らこんなすごい接客できるんだって言ったぐらいだもん。で、日本人は何て答えたかっていうと、あなた方が作ったマニュアル通りにやったらこういう接客になりますよって答えた。要はアメリカはマニュアルがすっごい完璧に作られてるんだけど誰も実行しないのよ。日本人って勤勉だからアメリカから持ってきたマニュアルを全部的確にこなして、もうウォルト・ディズニーの理念通りに動いて、さらに改良していったの。だから10年経った時とか5年経った時に視察来るじゃん、アメリカの人たちが。
びっくりしたらしいよ。なんでこんな接客レベル高いの。うん。だから日本がコンサル入ってるぐらいだもん。逆に。アメリカンディズニーに。しかも、あれって、スタッフのことキャストって言うでしょ。キャストってどういうことかっていうと、演者なんだよ。これコッペパン。ピーナッツクリーム。舞台なの。だから夢の国なのよ。だから清掃員でも一人一人がキャスト、演者だよっていう教育なの。うん。だから、プロとして演じきりなさいっていう。完璧なあなたの舞台なんですよって教える。うん。だからミッキーだけが演者じゃないの。あそこに登場する全ての人たちが夢の住人っていう教育。うん。すごいよね。でも今のディズニーランドの接客すげえ悪くなってると思うけど、昔はすごかった。なんか、今ノリが軽いっていうか学生ノリみたいになっちゃってる。大学生の。お茶だけサークルみたいに。違和感感じる、今ディズニー行っても。なんだっけ、クルス、ウルトラだっけ、なんだっけ、なんとか、なんとかで、うん。うん。日本のね、すごい誇りだったんだけどね。回線大丈夫な人、ぬるぬるの人手挙げてください。音声途切れない、映像もヌルヌルっていう人手挙げてください。エーハの光、ニコ生の時電話して取材に行くっていう約束したけど、ソーマスっぽかしちゃった。うん。ちゃんと見れてる人手挙げて。ヒロシさんね、もう一回ログインし直した方がいいかも。みんな見れてるっぽいね。うん。みんな見れてるっぽい。うん。もう一回入り直した方がいい。コバミいらっしゃい。うん。みんな見れてるね。そういう時はね、ログ、一回、マサさんいらっしゃい。うん。一回出て一回入るといい。うん。大丈夫っぽいね。うん。うまいな、このコッペパン。山崎パンのパンより、パンがうまい。どこのパンなんだろう。これ山崎パンのコッペパンよりすげえうまい。うん。うん。富士パンのコッペパンだ。富士パンのコッペパンうまい。うまいよね、コッペパンね。うん。もう腹減って腹減ってさ。うん。
うまいね、フジパンね。なんかでもさ、配信やっててさ、すごい本当みんなのおかげでプロ意識みたいなのが出てきたよ。頑張らないとって。プロとしてやっていきたいんだったら、プロとしてやっていかないとっていうね、なんかそういう感覚が出てきた、俺の中に。やっぱね、アマチュアじゃダメなんだよ。プロにはプロのやり方、アマチュアにはアマチュアのやり方があるんだよね。あり方が。それを仕事にするんだったら、極めないとダメだよね。のんたん寝たんだろうね。もう朝7時起きでずーっと、もうのんたんにとってはずーっとはしゃいでたから、結構忙しかったからね。バカプレゼントありがとう、ゆなちゃん。頑張るね。ありがとう。負けないようにっていうか自分に負けたくないよね。うん。正直他と比べるっていうのは間違ってると思ってて、今の俺の結果っていうのは過去の俺が出した積み重ねが今結果として出てると思ってんの。だから他の人と比べるんじゃなくて、今いいと思うんだったら、今の結果がグッドならば、それは過去の行いがグッドだっていう風に感じるのよ。で、今の結果に納得いかなかったら、自分がやり方を間違ってたっていう風に考えるのね。例えば、まあうなちゃんマンっていう人を例に出そうか。俺が大好きな配信者のうなちゃんマンっていう人がいるんですよ。その人は14年配信やってんの。で、俺3年半しかやってないの。14年やってる配信者の今のうなちゃんマンと3年目の俺を比べても今意味がないと思ってて、もし比べるとするなら3年目のうなちゃんマン、3年目どういう動きをしてたか、それを超える動きが自分にできてるかを比べるべきだと思ってる。うん。だってキャリアが違うもん。うん。だからあくまでそのなんだろう、うん、確かに人と比べるかもしれないけど、人と比べることってやっぱ愚かなことなんだなって思うようになってきたかな。あくまでその自分が自分で努力した人だけしか積み重ねられないわけだし、努力しないと結果なんて出ないじゃん。うん。だから練習、ね、まあ日々本番だけど、うん、それをどういう気持ちで取り組むかみたいな感じじゃん。一個一個の配信をどれだけ大切にできるかみたいな。毎日やりきってるのかっていう。みさきちゃんいらっしゃい。お、ギュアス、こんにちは。うん。なんか、サメ島さんのところでギュアス見たな。今日盛り上がってんの？サメ島さんの放送。なんか祭り？すげえな。花火200発上がってんだ。やっば。すげえな。俺はそういう風に考えてる。納得？ある程度周りを見ることも必要だけど、比べる必要はないよね。いや、周りはね、ぶっちゃけた話比べるんだよ。だけど、周りは意識しないとダメなの。本当にその通り。古代さんの言う通りで、周りを見なくてこれもダメなのよ。周りは見るんだけれども、そこで嫉妬したりとか、足引っ張ろうとしたりってなっちゃうじゃん。人間って弱いから。じゃなくて、周りを見ること。周りの研究すること。今自分がどのポジションにいるのかをちゃんと把握すること。で、そうすると欲が出てくる。こいつの足引っ張りたいとか、俺の方が実力あるのになんで評価されないんだっていうのをグッと抑えて、そこは冷静になって、努力努力、辛抱辛抱って、そういう感じ。気持ち的には。うん。そう。だから逆に周りを意識しすぎてたから、今までは。そうじゃないんだよって抑えてる。自分のこと。冬の海に入って魚取る。すげえな。分かってても難しいから、もう日々精進だよね。日々意識をしていって、
本当に改善改善でゆっくりゆっくり、その毎日一歩一歩の積み重ねを大事にしないとって思ってるかな。うん、いや花火200発はすごいよね。ふう、花火200発はすごいわ。やっぱレベルが違うよね。うん、まあレジェンドですよ。レジェンドっつうか大手だよね。大手の底力だよ。うん、結局さ、人間なんてさ、言い訳しても意味ないんだよ。うん、他人のね、庭の芝は青く見えるだっけ。うん、でもね、結局ね、やることやってたら、なんとかなるし、やることやってなかったら何にもならないってだけなんだよね。もちろんさ、生まれた時から才能も違えば、ね、得意な部分、不得意な部分ってバラバラじゃん、人間って。でもね、自分の好きなことを裏切ったらダメだよ。そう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 。言い訳とか、羨んだりとか、妬んだりっていう感情は、ダメよね。うん。悔しいって感情は大事だと思うけど、それをバネにできるかどうかだよね。自分の力に変えなければ、ただのマイナス思考だから。それを、ぐっとこらえて、淡々と努力して長く続けてるやつが勝ってる。だからよく、中継配信者とか仮想配信者とかに相談されるの。どうやったら人集まりますかって聞かれるのよ。その時に答えてる。うん。長くやってれば、リスナーさんとちゃんと向き合って長く続けていれば、確実に誰でも大手になれるし、誰でも中継になれるし。うん。誰でも100人超える配信になるの。みんな最初は過疎だから、うん、初めから生まれた瞬間から自転車に乗れる子供もいないし、喋れる子供もいないんだよ、うん、やっぱ失敗失敗失敗を繰り返して諦めなかったやつが最後残るんだよ、うん、諦めないのが最低条件だよね。続けること、継続すること、うん、毎日楽しむこと、うん、それしかないと思ってる俺は。その気持ちだけは裏切りたくないなっていう、その配信に取り込むさ。俺は配信好きだから、配信好きだって言ってて配信しないやつとかもいるじゃん。うん。だからそれは好きじゃなかったってことでしょ。いろんな言い訳しても結局配信やめるじゃん。うん。だからやめないことだよね。諦めたらそこで終わりですよ。そう、自分の夢をね、叶えようとする人には責任が伴うんだなって思う、うん、夢を叶える側、夢を見る人じゃなくて叶える側には責任があるんだよ、うん、でもそれは共感されづらいよね。なんでかって言ったら、夢を叶える人っていうのは少数派だから、うん、多くの人が夢諦めてきてるわけじゃん。昨日仕事先に和道さんとそっくりなお客様来ました。驚くほど似てましたよ。昨日のお客様どっか行ったかな。なんか言える範囲でヒントをいただけたら。でも俺はすぐわかると思うよ。この真っ赤なバッグしてるし、黒い服。昨日何着てたっけ？昨日革ジャン。昨日何やってた？昨日の記憶がないかんな、忙しすぎて。うん。俺だったら多分すぐわかると思うけどね。まあよくある顔だから。うん。よくある顔ですよ。そんな珍しい顔じゃないよ。私の仕事先、ガチャヒロさんの仕事がわかんないからな。どんな仕事やってるのか。うん。なんだろう。俺行ったのかな、ガチャヒロさんの仕事先に。まあ可能性はゼロではないよね。ゼロではないと思うよ。うん。
問。大正天皇って知的障害あったんかな。それと種なしって書いてるの見たけど、昭和天皇は誰の子なんやろ。どうなんだろうな、全然わかんないな、その辺は。ごめん、全然わかんない。専門外ですね。畑が違うんだな、うん、あんまり関心がないことに対してすごい無関心だから、うん、わからんわ。ごめんね、ギアス、うん、まあでも昔から人間変わってないんだよ。愛子様叩いてる奴ら日産でもいっぱいいるでしょ。なんかああだこうだとか、雅子様どうだこうだとかね、そういうことでしょ。明治天皇別に詳しくないよ、俺は。全然詳しくない。詳しいかな。なんか俺明治天皇のこと語ったこと記憶がないけどな。なんかあった？語ったこと。全然わからんわ。俺ね、あんまりね、そう、陛下のことを語ることは不敬だと思ってるから。うん。あんまり、その、語らないようにしてる。あ、のんた起きてんの？明治維新の話と天皇の話は根本的に違うでしょ。うん。のんた起きてんの？あ、そうなんだ。今日音楽違うね。戻そうか。たまには違うバージョンの音楽でも流そうかなと思って。ちょっと変える？ちょっと変えようか、うん、何パターンか持ってますよ音楽は。でも普段のやつが一番話しやすいけどね。音楽でだいぶ気分変わったりとかもするし、配信のノリみたいなのも変わったりするからね。俺誰と間違えてんだろう。俺が明治天皇。ハートプレゼントありがとう、のんたん。ありがとう。ありがとう。薄くね。いいよね。なんか朝のニュース番組みたいな雰囲気になるけどね。ハートプレゼントありがとう。温泉楽しかったな、気持ちよかったな。やっぱたまに気分を変えてこう外出するっていうのはいいことだね。リフレッシュ大事よ。箱根じゃなくて、なんだ、箱根で合ってんのかな。箱根かな。箱根。夜10時までやってる温泉だね。いやー、よかったよ。ツイッターに写真あげてるから、いいねボタン押して。温泉。鼻炎、慢性鼻炎だね。うん。慢性鼻炎。超アレルギー体質。いや、温泉最高だった、もう。なんか、よかったよ。もう、たくみさんと、レクチと俺とノンタンで行って、もう敷居またいでノンタンと会話して、ノンタンはもうお客さん誰もいなくて、俺らもいなくて、もう二人とも男子も女子も貸し切り状態だった。すげえよかった。なんかもうすっごい寒いのよ。で、首から上が寒いんだけど、すっごいいい感じの湯加減だったの。ずーっと入ってられるっていう。
結構長風呂しましたね。30分ぐらい入ったのかな、結局。お湯に浸かって。すごい良かった。大事だね。露天風呂いいわ。アメちゃん、サメ島さんのところいたでしょ。サメ島さん終わったから来てくれたのかな、みんな。うん。すごかったね、花火ね。200発ぐらい上がってたね。今日は、リスワン撮りたいなと思ってるんで、皆さん応援よろしくお願いします。はい、若津、美穂さんいらっしゃい。寒中水泳すんの？マジで？どこでやんの？温泉最高よ。やっぱ日本人は温泉だよね。豚さんワード2いらっしゃい。楽しんでて。あ、じゃあ今、外配信の準備してんだ。うん。ムクさん、ありがとう。楽しんでて。うん。ありがとうございます。いいね。じゃあ、何？夜中に海に入るの？今から入るの？大丈夫かよ。大丈夫？今から入るの？花火270？すげえな。化け物だね。270発かける500円っていくらだ？ 15 万いく？いかないぐらいか。500円かける270発は、135,000円。135,000円。すげえな。瞬間風速やばいね。やばいね。大丈夫？すげえな。気合入りすぎでしょ。下手したら死ぬかんね。あ、じゃあ今待機してる感じなんだ。うわぁ。激アツじゃん。激アツ。この間も野鳥と夜釣りに行って野鳥が海に入ってた。アホだよね。アホ。みんなアホ。アホすぎるわ。いや、配信者のいいところそこだよね。大人になってもバカができるっていうさ。そういうところは俺好きだよ。花火も値段は同じ？花火は500円入るんだよ。花火って一発1000円でしょ？いや、花火一発上がると500円入るの。500円かける270発は、135,000円。うん。アホだと思ってもそういうの見るとやっぱ応援してしまう。わかるわかる。うん。やっぱね、笑いたいからね。うん。人間は笑いたいっていう欲求を持ってるから。アホが好きなんだよ、みんな。笑うことはね、すごくいいことだからね。人間笑うために生まれてきたんですよ。ハートの花火は値段は一緒。500円入るよ。500円入るんだけど、なんだろう。リスワンとか、リスワンじゃなくてね、デイリーランキングとか、マンスリーランキングの反映ポイントが高いの。だから値段は一緒なんだけど、なんだろうな。おすすめに乗りやすいって感じかな。おすすめに乗るポイント率が普段の花火より高めって感じ。景気はどうですか？ね、昨日花火一発も上がらなかった日になっちゃって、どうだろうな、今4万9000円ぐらい、今月。
4万9000円だから、残りの20日間で20万ぐらい売り上げないと目標達成できないね。あっという間だよ、本当に。今月はだからちょっと、なんだね、ペースダウンしちゃってるね。ちょっと。頑張らないとって感じ。うん。今月は、後半ね。上半期は本当忙しかったから、うん。テレビの撮影とかあったりとか、バタバタしちゃって。旅配信だってすごい。うん、旅配信はね、先月15万以上の収入あったら、旅に出るよっていう約束をして、来年。で、まあ旅に出ようかなと思っていろいろ準備をしてますね。多分3月の末か4月の頭ぐらいからやろうっていう風に段取りで今考えてますね。応援してください、もしよかったら。うん。そう、テレビの打ち合わせとか、リハーサルとか、今日収録が終わったからやっとね、配信に集中できると思って。今日撮影だったんですよ。うん。まだね、放送は決まってないけど。そう。いろいろ頑張ってますよ。ネットタレント業。やっぱどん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 先に行かないとね。稼いでいかないと後輩がね、夢見れないからね。どんなテレビ？ごめんなさい。言えないです。うん、ごめんなさい、うん。申し訳ない。いや、全然すごくないよ。うん、まあ放送するときには告知入れるんで、ツイッターに何月何日どの番組に出ますっていうの、放送が決まったら告知入れるんで、許可が出るんで。山でイノシシの親子あったの、なんで知ってんの？温泉から、温泉に行くときに駐車場に止めたら山になってたの。ガサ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 って言って、おい、なんだなんだってみんなで言ってたの。怖え、猿かなとか言ってたんだけど、帰りにまたガサガサってなったら、ノンタンとレクチが、あーって言って、カメラ回したかったんだけど、あーって言ったら、こんなイノシシがブヒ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 つって、なんか暴走してた。ガサガサガサって。そしたら、小さいさ、イノシシが2匹、子供イノシシがガサガサガサって言って、暴走してた。ぐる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 。うん。なんで知ってんの、古代。うり坊って、そうそう、たくみさんはうり坊って言ってたけど、なんでわかったの？教えてよ。でも配信で話したっけ？なんで知ってんだ。のんたんのツイート、どれどれ見てみようか。可愛かったよ、すごい。箱根の山でイノシシの親子が道に飛び出てきてびっくり。もののけ姫みたいだった。今日は、和道さんと仲間たちで、点が多いよ。点が多いよ。点の使い方間違えてるよ。うん。あ、パフェありがとう。ムクさんありがとう。うん。のんたん、寝てないでしょ？寝たかな？寝たっぽいね。うん。あ、かまわゆだ。あ、どうも、こんにちは。はじめましてですかね。ワドと、あ、ノンタ起きてるね。びっくり、もののけ姫みたいだったって。ノンタ起きてるね。コメント打ってますね。かまゆさんいらっしゃい。楽しんでってください。面白かったらフォローしてください。ワドです。よろしくお願いします。ハートプレゼントありがとう、ノンタ。あ、やべ、薬効いてきたな。薬飲むタイミング間違えたわ。アレルギー鼻炎の薬さ、睡魔がすげえ襲ってくんだよ。うん、え？頑張るよ。うん。有名だよね、この人。かまゆさん。キャスの大手配信者だよね。うん、六本木でしょ？六本木じゃない。新宿だっけ？かまえんさんって。すごかったかな。うん。鼻炎の薬はぼーっとするんだよね、そうそう。だから、寝る前に飲むことが多いんだけど、あー、すげえぼーっとする。うん。そう、ぽわーっとするんだよね。だから寝る前に飲まないとダメなんだけど。あー、すげえわ。効いてきた、薬が。54名さんいらっしゃい。楽しんでってください。最近さ、彼氏とイマイチなんだけど、二人はラブラブですよね。秘訣は？じゃあゲストのノンタンをお呼びしましょう。ゲストのノンタンです。
カップル配信やろうか。やんない？化粧落としちゃった。あ、そっか。残念です。はい。NG です。はい。ひなちゃんいらっしゃい。帰ってきたよ。日帰りだもん、今日は。うん。今日日帰り、日帰り。気合い入れろって言っても薬の効果じゃどうしようもない。すっぴんでも可愛いんだけど、やっぱ女の子ってあるんでしょ？うん。女の子は、ほら、あるんでしょ？うん。でもテレビに出るからもう3時間ぐらいメイクしてた。うん。メイクのリハーサルもしてたからね、入念に。うん。いやー、大変でしたよ。あ、お疲れ様、ありがとう。超リフレッシュした。疲れがぶっ飛んだね。温泉入って。楽しかった。やっぱ、好きな人と好きな場所で好きな時に好きなことを好きなだけやりたいね。のんたんハートプレゼントありがとう。スピン嫌なんだね。うん、俺は男だからそういう感覚わかんないよね。うん。今日はおでこ広いから嫌だわとかないもんね。うん。いつも広いもんね。うん。なんだろうな、仲いい秘訣か。うん、俺は、そのカップルに限らず男も女もそうなんだけど、有効な関係を築くのはリスペクトだってよく言ってるかな。うん、尊敬できる人、尊敬し合えるかみたいなのって。なんかね、その、カップルとしてじゃなくて、俺は人としてのんたんのこと尊敬してる部分がすごく多いのね。うん、で、のんたんも多分、その、信頼してくれてるっていうか、そのリスペクトしてくれてる部分をすごく感じるの。だから人間としても付き合わなかったとしてもすごくうまく友達としてやっていけたと思うの。まず前提としてお付き合いしなかったとしても。で、まあ恋愛に関してはどうなんだろうな。まあ付き合いたてっていうのもあるんだろうけど、その、それはもう相性だと思ってるね。うん、俺はその無理にその直そうとか無理に自分の悪いところ直すとか、いいところを見るとかっていうのもダメだと思ってて、本当に好きな人と出会うべきだと思ってんの。運命の人っていると思ってるの。だから、なんだろう、ダメだと思ったら別れればいいと思ってるのね。無理に付き合い続ける必要もないじゃん、大人なんだから。だから、なんだろう、今はのんたんが俺と一緒にいたい、俺ものんたんとずっと一緒にいたいと思ってるから一緒にいるのよ。私は今4年くらい一緒に住んでるんですが、ラブラブ感が減少してます。それは、アメさんがラブが減ってるのか、彼氏がラブが減ってるのかは、によると思う。俺は、俺がノンタンのことを好きだとするじゃん。で、ノンタンが俺のこと仮に嫌いだとするじゃん。それでも自分の気持ちは伝えるから。要は自分の中のラブはコントロールできるんだよ。うん。それを伝えること、愛してますとか好きですとか尊敬してますっていうことを言えるし、だけど相手からラブを求めたらそれは愛じゃないからでしょ。うん。だから愛っていうのは与えるものであってもらうものじゃないから、うん、と思うよ俺は。うん、と思います。くるくるなる。私は旦那と喧嘩して家出しました。それ今日の話。うん。アンミさんはどつ。いらっしゃい。楽しんでいってください。うん、どうなんだろうね。だってさ、なんだろう。なんか、飲んだんとは絆があるんだよ、単純に。俺は。そう。ラブラブしてんのを見せつけるんじゃなくて、お互いだから、その、なんだろう。本当に好きなだけなんだよね。本当に好きだから、作って好きなわけじゃないの。ただ単純に好きなのが出てるから、表現してるわけじゃないのよ。みんなに見せつけようなんて、これっぽっちも思ってなくて。配信回ってない時はもっとラブラブだから。うん。恋愛相談つつ全然受けるよ。もし、電話で相談したい人がいたら、電話かけてきてください。くるくるなる。みんな見れてる？見れてる人手挙げてください。はい。ぬるぬるの人手挙げてください。はい。見れてない人は手下げで。
お互い尊敬してるし好きなんだろうけど、慣れっていうかお互いに素っ気なくなってしまうんですよね。それは当たり前のことだと思うけど。それは当たり前のことだよ。うん。それを美徳と感じるのが日本人の心だと思うよ。俺は言葉の数が少なくなってくっていうのはカップルとして家族として素晴らしいことだと思う。うん。恋人から家族になる時なんじゃないの？アメさん。言葉の数が少なくなってくるっていうことは相手のことを知ってることの数の方が増えてるんじゃないの？うん。俺はかっこいいと思うけど。いや、その、かまってちゃんはダメだよ。うん。大人なんだから。だから、一番理想形は仲良く手つないで寄り添って、二人で眺めてずーっと一日何も過ごさないでニコニコしてるのは最強のカップルだよ。そう思うよ、俺は。たまにクルクルなるんだ。サーバー弱いんだろうな。そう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 。言葉少なくても相手のことわかるわけでしょ？それはその人のことを知ってるってことなんだよ。うん。そう。ドキドキはしなくなってくるかもしれないけど、それは知ってるからだよ。なんでドキドキするのかっていうか知らないからだよ。うん。無理にドキドキさせようとする方がおかしいんだよ。もしドキドキしたいんだったら二人でジェットコースターでも乗ればいいんだよ。吊り橋効果って言うんだけど。でしょ？だから、環境を変えること大事よ。二人で旅行行こうって、奥さんから、本当に好きな奥さんから、二人で旅行行こうって言われたら俺グッとくるもんね。うん。うん。どっか遊園地でもいいし。うん。ちょっとわがまま言ってみれば？うん、旦那さんに。それはね、好きな人にそう言われたら俺可愛いなと思うから行こうってなるね。俺はどちらかというと、のんたんが家から出たからないから無理やり引っ張り出すの。おい、行くぞっつって。行ったら楽しいからっつって、やだやだやだっつって、行ったら楽しい行こう行こうって言って、もう帰りはもう、わーだよ。楽しかったーっつって。今日もそうだもんね。うん、そういうもんだよ。うん、ツイキャスとツイッターは潰れる。和道とノンタンすでに夫婦みたいだ。そうかな、わかんないけど。どうなんだろうね。旅行とか結構行ってて、クリスマスもスキーしに行きますよ。じゃあ海外行っちゃえよ。うん。要は、慣れてることをするからルーティーンになるわけよ。でしょ？やったことないことやるんだよ。登山とかさ、ボーリングでも何でもいいの。二人で経験してないことをやったら、絶対何かが起こるはずだから。うん。うん。ハートプレゼントありがとう。ハートプレゼントありがとう。ありがとう。だから、よく恋愛で言うんだけど、その、見返りを求めたら愛じゃないよっていうの。あの、見返りを求めたら、あの、愛じゃないんだよ。はい、こんばんは。レアルさんいらっしゃい。うん。いらっしゃい。こんばんは。広瀬すずさんいらっしゃい。いらっしゃい。楽しんでってください。面白かったらでいいんでフォローしてください。よろしくお願いします。ダメだ、頭がボーっとするわ。薬がめっちゃ効いてる。ごめんね、今日ペラ回んないかもしんないわ。4年 DNA ってなんだろうね、わかんない。説明した方がいいんだけど、だから隣に来てよ、マイク拾わないから。来てよ来てよ、説明して。何4年 DNA って。俺も頭が回ってないから。今日は夜の営みしますか。うん。失礼なことにね、
多分ね、5対1ぐらいでね、なんか、ノンタンがフェラだけするのが5、セックスするのが1ぐらいの割合になっちゃって。え？朝だね。そうだね。朝方セックスすること多いね。そんな感じです。もう忙しくて。寝れない寝れないっつって、俺がそう睡眠障害持ってるから寝れないって言うと。ノンタンがフェラしてくれます。はい。そこまで語る必要があるのかっていう。そんなことを聞いてるわけじゃないよ。うん、今日はどうですかね、うん、ごめんね、のんたん何回も言ってるけど俺 BGM 流れてるからのんたんの声は絶対聞こえないんだ。おいで、うん、いや別に、うん、すっぴんぐらいでいちいち気にしてたら配信なんかできないから。じゃあ、よ、あ、ドン引きしました。あ、すいません。4年 DNA の話ですね。人間まず、ん？あ、じゃあ人間まず、子供ができて、で、ああ、それね、それ語っていい？うん。もう分かった。人間って、人間っていうか、これ、生物全般に言えることなんだけど、3年サイクルとか4年サイクルって言われてるんだよ。で、これは何かっていうと、はい、じゃあ、結局語らせるっていう。うん。まあ、子供ができて、その子供が、人間だと、まあ3歳とか4歳ぐらいになると、もうなんか、喋れるようになったり、自分の表現ができるようになる。そうすると、もう自炊のところ親が必要なくなる。普通の動物だと、なんだろう、別れる儀式、なんて言うんだろう、親が突き落とすっていうか、子離れね。あ、子離れの儀式っていうのをするんだけど、人間の場合は、やっぱり一応二十歳まで保護、親の保護下みたいな置かれてるんだけど、そうすると何だろう、生物学的なアプローチをする、うん、生物学的なアプローチをすると、実は人間とか猿の子供っていうのは未熟児の状態で生まれてるの。実を言うとほとんどの動物っていうのは、その馬とか牛とかを見ると生まれた瞬間に立ち上がって自立できるでしょ。で、草も自分で取れたりとか、そのおっぱいを取りに行けるんだけど、人間って、哺乳類の中で人間ってそうなんだけど、お腹の中にある程度大きくなっちゃうから、産み落として、生まれた状態って何もできないんだよ。視覚もないし耳も。だから、すごく可愛くできてるの。丸く生まれて可愛くなると。で、立って歩いたりとか、物が食べられるようになったりとか、育成する手が離れるっていうのは3年のサイクルある。ただ、その3年間っていうのは女性っていうのが、子供を作らないようにするっていうホルモンが流れるんじゃないかって言われてるような理論が3年サイクルとか4年サイクルって言われてる理論です。その通りです。あ、それなんでよく4年ぐらいとか3年ぐらいで倦怠期じゃないかとか、そうそうそう、カップルが別れる原因とも言われてる。要は3年間付き合ってその子供が生まれなかったら、生物学的に言うと、もうその人とは離れるとか、うん、だからよく言われてるのが、旦那さんが浮気しやすい時期っていうのは、その子供ができてる間、妊娠期間の間エッチができないでしょ。で、育児で1歳2歳の頃とか0、1、2って時間かかるでしょ。この3年間っていうのは奥さんがもうセックスする気ないから、よく男性が他の女性に行くっていう風に言われてるっていう期間だね。まあ実際俺の親父もその期間に浮気してるからね。そうっていうかね、人間ってもともとそういう風にできてるんだよ。だから法律で縛ってるんだよ、結婚っていう制度、うん、別れないようにっていうのを縛ってるの。そう、浮気するから縛るんだよ、女性の権利を守るために、うん、でしょ。だって浮気しない動物だったら法律で縛って別れるときは財産半分渡さないといけないよっていうペナルティを作る必要ないんだよ。うん。私たち3年間不妊なんですが大丈夫でしょうか？不妊の問題は結構、でも海外だと、不妊とかって、代理母ととか、そういうのが認められてて、
あの赤ちゃんを産んでもらったりっていうことはできたり、うん、でもまだあの産める可能性が残ってるっていうことはすごい幸せなことだなと思う。はい、うちも同棲3年超えましたが会話がないです。でもそれ普通じゃない？無理になんか会話しようとか仲良くしようって無理に無理をすることだから、俺はそういうの必要ないって考えちゃうかな。っていうかなんかそのなんか正直なこと言うと、その別れるべきだなって直感で感じるなら俺は別れるべきだと思うの。その自分に嘘をつくのってやっぱ一番のストレスだから。でその状態で相手と付き合ってもやっぱ無理なんだよ。相手に負担かけるだけだから、お互いにとって良くない行為をしたくないのよ。だから今その人といるべきだっていうのを、あの例えばだからのんたんとずっと一緒にいたいねっていうのは伝えるの。今の俺の気持ちとしては一生のんたんと一緒にいたいよっていうことは伝えるけど、約束はしてないんだよ。一緒にいてほしいよっていうことだけのんたんに伝えてんの。俺は今そういう気持ちだよっていうのを明確に伝えることが大事だと思ってて、でも喧嘩をするかもしれないし、何があるかもわかんないし、俺が先に死ぬかもしれないし、ノンタンが先に死ぬかもしれないんだよ。だから人間って今しか大事にできないじゃん。そう、未来どうなりたいっていうのはあるけれども、どうなるかなんかわかんないんだよ。だってさ、あのチャペルでさ、永遠の愛を神様に誓うじゃん。神道でも神様に愛を誓うじゃん。この人と一生一緒にします、一緒にいますと。浮気なんて考えられないと。婚約指輪もして神様にも誓って簡単に破ってるじゃん。でしょ？離婚率考えてみたら 3人に1組のカップル絶対別れてるんだから。今半分って言われてるんでしょ。結婚するかどうかはまだわかんないよね。あやちゃんいらっしゃい。そう。だから、なんだろう。今だけは変えられるから、今この瞬間だけは変えられるんだよ。そう、空気かな、家族みたいになってます。まあそういうもんだと思うかな、空気だけどいないと寂しい、あそれはなんか逆に羨ましい。そうだよね、別に悪いことだと思わないよね、確かに会話がなくても根本的には仲いいのであまり気にしなくていいと思うよ、なんかそのだってさ、例えばさ、まあ俺ら30なんだけど16歳のカップルがこうなんかチュッチュチュッチュしてても、そりゃそうだろうってなるじゃん。俺らも10代の頃カップルだったらそうなってるよってなるじゃん。でもそのなんで俺らが仲いいかっていうのは、そのなんだろう、のんたんが10年間引きこもってるっていう要因がすごい強いの、これは。俺らの場合って特例で、のんたんがその、極端に友達が少ないっていうのと、極端にネット依存をしてたから、本当にリアルな友達もいなければ、その、なんだろう。俺のことをすごい、その、なんだろう。すごい、その、なん、テレビも全く見なくて、芸能人とかも全くわかんないのよ。だから、その、ネットの、その、大手の人とか、ネット配信者のこと、芸能人とかタレントみたいに考えてるのよ。普通の人で言うところの。だから、のんたんは多分俺と付き合ってる時が今、その、すごい、楽しい状態なんだよね。で、俺は、その、のんたんの、その、なんだろう、仕草とかが面白いわけよ。楽しいし、可愛いと思うし。だから、噛み合ってるだけなんだよ、ただ。いつどっちかがもう大嫌いになるか分かんないよでもなるべくそうならないようにお互いのことを考えながら、例えばのんたんはその俺に変えてとかどこが悪いとか言ったこと一回もないのよ。2ヶ月付き合ってるけど、俺にも悪いところいっぱいあるの俺は分かってるけど、責められたことが一回もないの。逆にその俺の悪いところを補おうとしてくれてんのが伝わるのよ。自分を変えようとしてんの、環境。だから逆に俺も、ノンタンはこういう人なんだって分かってきて、その、ノンタンを責めるんじゃなくて、ノンタンを変えようとするんじゃなくて、自分が対応しようとするの。その、ノンタンにも俺にも悪いところがあるけど、お互い悪いところを直せ直せって言うんじゃなくて、その、俺はノンタンに何ができるのかと、ノンタンは俺に何ができるのかしか考えてないのよ、この二人は。だからそれがすごく心地いいね、俺は。だから、のんたんから、その、なんだろう、こう、
ここ変えてとか、ここ嫌いとか、一言も言われた記憶がない。一切ない。私たち10年以上一緒にいるけど、まだ倦怠期ない。毎日大好き。倦怠期とか来る時あるのかな、ちょっと怖い。どうなんだろうね。その考えマジで大切ですよね。っていうか、それはカップルに限らず、俺は家族とか、兄弟とか、そういうものだと思ってるかな。人付き合いっていうのがそういうことだと思ってる。カイチ風船ありがとう。でも10年以上ラブラブっていうのは羨ましい。羨ましいよね。そんな風になりたい。ねえ、そんな風になりたいよね。幸せなことだよね。うん、すごく、うん。でもおばあちゃんまで一緒にね、いて、そういう、なんだろう、夫婦もいるから、夫婦で、なんか、おじいさんとおばあさんが買い物に行ってとか。うんうん、だから、極端な話をすると、のんたんの部屋に一回お邪魔させていただいたの。汚いから、言っていい？この話。のんたんの部屋に、ね、汚いから開けたくないって、俺も汚いから嫌だよって言い合ってたの。で、俺は部屋を一生懸命片して、まあ、汚いけれども、まあ、彼女入ってもいいかな、汚いよって言って来るようになってるんだけど、俺は自分の部屋の汚いと、の頭にあって、のんたんも部屋汚いって言うから、あ、まあ、女の子だから綺麗なんだろうなっていう想定で行ったのよ。で、やだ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 って、もう1ヶ月以上断られてたんだけど、この前初めて行ったの、のんたんの家に。本当に汚いよ、本当に汚いよって、またまた、つって、女の子の汚いなんてたかが知れてるから、つって、部屋に入った瞬間、よっさんの部屋より汚かったからね。もう引いたもん、俺。これは汚いと思って。汚いとかじゃないの、もう不潔なの、完全に。汚いよ、俺の予想5段階ぐらい超えた汚さだったのよ。これはやばいと思って、病気になるっていうレベルだったのね。だけど、俺は、のんたんに部屋勝たせって、極端な話言わないの。のんたんに言うことは、分かったと。のんたんが部屋勝たせないの分かったから、俺のんたんのいっぱいいいとこ知ってるから、部屋掃除させてって言ってんの。言ってるよね。そう。もう俺がやるからって。俺掃除好きだし、のんたんよりも掃除は得意だから頼ってって言ってんの。そう。もうひどいんだよ、本当に。だから手伝うからねって言ってる。何が散らかってるとかじゃないの。整頓されてるものが存在しないっていう感じ。よっさんの部屋、よっさんの部屋の女バージョンよ、もう。すごいよね。うん。引いたもん。でも、その、もっといいところがいっぱいあるから、のんたんには。そう。それで俺は補って助けてもらってるから、俺も助ければいいだけだから、それは。凄まじいよ、本当に。引くよ。俺、配信のネタになると思ったもん、本当に。こんなに美味しい部屋ねえわ、と思ったもん。すごいよ。片付けられない病気ってあるみたい。あるでしょ。うん。発達障害系ではよくあることだから。うん。まあまあ、発達障害とかじゃなくても別に、俺は、なんだろう。例えば料理できない人だったら、俺料理好きだからやるよとか。でも、彼女は俺が忙しい時とか、その、知ってるから、配信に集中したいっていうのも理解してくれて、朝起きて家にいなくなってて、洗濯物がバーってやってて、洗濯物やっといたとかも言わないよ。うん。もう完全に洗濯物がビチーってハンガーにかかってて、朝起きたら完璧に整ってるとか、家帰ってきてのんたんがいなくても、その、なんだろう、ベッドのシーツとか洗ってくれたりとか、ベッドをちゃんと綺麗にしててくれたりとか、そういうことはいっぱいある。もう自然とやってくれて、別にそのやりましたアピールとかないの。褒めてアピールもないの。うん。でもなぜかのんたん可愛らしくて、のんたんらしくて可愛いと思う。ねえ、らしいよね。うん。相手の苦手なところを自分がフォローすればいいだけだよね。っていうか俺は結婚ってそういうものだと思ってるの。あのね。なんで昔の人は貧乏だったじゃん。日本人全員が。日本人全体が貧乏だった時に、なんで幸せだったかっていうのは、俺の中の答えね。本来は、貧乏と貧乏だから結婚するって考えなの、俺は。要は、貧乏と貧乏だから、一緒に生活したら家賃も半分で済むし、光熱費も安くなるし、ご飯も一緒に作るから安くなる。助け合おうねっていう考え、だから結婚しようなのよ。でも今の日本人ってクズだから、所得はいくらあるんですか？養えるんですか？こんなのばっかりでしょ？気にしてんの。要は金しか見てないのよ。助け合う気ゼロなの。男も女も。男は女のことを、ああ、可愛いかなとかさ、こいつ整形かなとかさ、若いから、若いかとか、バカばっかりの。女は金。
男は性欲。こんなん成り立つわけないじゃん。だからみんなボロボロ分かるんだよ。助け合う気ないのよ。こんなん続かないよ、うん。っていう考えがあるのよ。俺の根本に。で、飲んだにもあるの。だから噛み合えるんだよ。お互いに。そう、できる人がやったらいいんだよ。うん。そのために、寄り添うために一緒にいるんだから。できないことを補い合って、さらにいいことを、お互い幸せになるために一緒になるんだから。それは別に友情も一緒だと思うよ。うん。そうそうそう。そう。そんなこともわかんなくなっちゃってるんだよね。うん。そう。だから、その、なんつうの。男の人でも家事に参加するべき論とかあるじゃん。でも女の人も働くのが当たり前なんだからみたいな、半々でやるとか、そんなの哲学でも何でも常識みたいなね、正論みたいなこと言ってるけど、もうその論をしてること自体が根本的リスペクトがないのよ。お互いさ、ノンタンっていう34年間生きてきた存在と、俺っていう31年間生きてきた存在っていうのはさ、お互い分からないわけじゃん。で、このパターンはどうっていうの違うわけよ。それぞれのカップル、それぞれの人間で。だからこうあるべき論なんかないんだよ。お互いのカップルにお互いのカップルなりのベストがあるはずなんだよ。そのベストを模索してますかっていうのを気になる。その世間ではこう言われてるのに、あなたなんでこうやってくれないのっていう正解を求めてるような気がするの、今のカップルって。そうじゃなくて、俺とノンタンは俺とノンタンで、その俺とノンタンのベストを常に模索してんのよ。だからその社会のルールとかどうでもいいの。周りのカップルがこういうのがこうだよねっていうのは全然気にしない。うん、そんな男の人いない。うん、でもそういう話よくするよね。この前も俺はその過去の恋愛経験でこうでこうでこういうストレスがあったんだけど、ノンタンはこういうことを今付き合ってる段階で一言も言ってないよねって、すごいありがたいと思ってるんだよっていうのを2時間ぐらい朝まで話したり、あとノンタンは今までこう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 だったからこうだよっていう、お互いも朝までそのなんかありがとねっていう話をしたら、気づいたら朝みたいな、うん、ああまた寝れなかったっていう。パーコ先生だ。パーコ先生です。ギターの先生。ギターのパーコ。うん。あ、そんな感じかな。結婚って最終的に相手が何もできなくなった時に支えていけるかどうか。っていうか、もう支えてでも一緒にいたいかどうかが家族、っていうか家族になりたいかどうかだと思うの、俺って。結婚っていうのは。この人と家族になりますってことだ。うん。すいません、お風呂に行きます。行ってらっしゃい。うん、ありがとうね。律儀だね、美穂ちゃん。うん、かな、うん、だから別にそう、ノンタンが仕事して俺が専業主婦でもありだと思うし、俺が仕事して専業主婦でのノンタンが専業主婦でもありだと思うの。お互い働くのもありだと思うの。でもこれによって全然その役割が違うわけだ。そうね。だからそのカップルによって背負ってるバックボーンとか背景とかって違うわけだ、うん、だからそう、適当なアドバイスはできないよね。うん、その、なんだろう、お互いね、向き合ってるかってことだと思うから、うん。俺らが口出す問題じゃないんだよ、そもそも他のカップルに。だから、言えることは、俺らはこうしてるよ、参考にどうぞしか、やっぱ配信者ってできないから。うん、で、例えば、まさに、和道の放送を見たと、これが YouTube の動画になったと、で、旦那に不満があると、この放送見てみなさいよって、こんな素敵な彼女で、こんな素敵な彼氏ね、とかやったら、要は俺が話してることが全部崩壊するってことね。そんなことはしなくていいと。要はブログに書いてあったとか、誰々の評論家が、とか、芸能人はこうだとか、どうでもいいんだよ。うん。要は、自分、損得で考えない。損得で考えない。相手のために何ができるかを喜びと感じれる人間かどうかな。で、自分が、なんでそんなに尽くせるのとか、周りが引くぐらいやってても、パートナーの笑顔が見たいから、それが一番幸せだからっていう人がいたら、俺はその人は素敵な人だと思う。人間として。うん。そういう人とは友達になりたいと思うね。うん。リスペクトできる人だね。単純に。だから、俺らは、俺ら共通の知り合いで言うと、それが浅井さんなんだよ。うん。
人のためだけを考えて生きて いってる人だから、うん、それが浅井さんかな、うん、ああなれるかなっていう、うん、まあパエリアにシナモンはかけないけどね、うん、こんな感じかな、うん、恋愛に関しては、うん、でも考えても意味ないよ、うん、別れるカップルは別れんだよ、で仲良く仲いいのは仲いいから、うん、相性だよ詰まるところ、うん、だと思うよ、うん、肌綺麗になったね、よかった、うん、今ファンで塗ってんのこれ、ちょっとだけ、あ、塗ってんだ、うん、良くなるといいね、ここ、うん、ここね、眠いんです。早起きした、早起きしたから寝な、耳栓してもうちょっと配信したいから俺今日、うん、頑張って、うん、もう寝な、うん、後で行くから、うん、それ見てから、いや見てたら寝れないでしょ、うん、寝なさいよ、疲れてんだから、フルパイ食べる、うん、娘にやってみる、うん、でも母親ってそういう無条件の愛を注げるすごい存在だと思うけどね、あのほら大人になって男性に関してはさいろいろ悩むかもしれないけどね、女の人のすごいなって思うところは最初子供になってで少女になってで女になって、うん、で母親になるんだよ、で最後おっさんになるんだけどね。進化するんだよ、進化するんだよ、ね、何回も生まれ変わるっていう、うん、それすごいよね、そういう本能を持ってるっていうのは羨ましいよね、うん、で母親になったら無条件の愛注げるでしょ、うん、ほんとは可愛いよ、うん、なんか可愛さは年齢じゃないから、うん、愛おしいと思いますね、すごく、うん、だからまあのんたんの理想の彼氏で、理想の彼氏じゃなくて理想の人間で言い続ける努力はしたいと思うよね、のんたんがいつまでも60歳になってもかっこいいって、この人かっこいいっていう人間になりたい、うん、そう無償でしょ、うん、中学生だけど大好き、そろそろ憎たらしくなってくる頃で。そろそろ憎たらしくなってくるよ、美咲ちゃん、ああそうそう、そうやって大人になってくるんだよ、子供が離れてくる、うん、みんなにもあったでしょそういう時期、やばいなフリーメイソン、何フリーメイソンハマってんの最近ね、ジョーカーよく来てくれんじゃん最近、ありがとうね、コメントもなんか結構打ってくれるし、もともとロム勢だもんね、うん、FX で儲けてんだよ、すげえ優秀なトレーダーだ、今日何万買ったわーって自慢してくん。いいよね景気、いやあのね景気いい人が周りにいるとやっぱ気分は上がるから、自分が景気良くなった気持ちになるじゃん、でもそれってすごい大事なんだよ配信者にとって、
景気いい話聞くと自分が景気いい気持ちになるから、なんかハッピーな気持ちになるし、俺がハッピーな気持ちになったらなんか気分上がるじゃん、聞いてる方も。だから相乗効果でうまく回ってくるんだよ。最近好きやでって言うと鬱陶しいって笑いって言われる。全然儲けてないよ。1日18万も儲けてるやつがよく言うわ。まあ上には上がいるからね。俺からしたらさ、18万ってさ、配信分回してさ、先月、ハイスコア。人生の一番のハイスコアなわけじゃん。配信3年半やって。それを1日でパッと稼いじゃうんだから。それ全然儲けてるでしょ。すごいスキルだと思うよ。まあ負ける日もあるから一概には言えないけどさ、ね、人生の最終収支のプラマイだと思うから。一生分稼いじゃえる。3億円も稼いだら一生優雅に暮らせんだからさ。2億でも優雅だろうな。独身だったら。頭フラフラすんな。あと4分で終わりにします。一回寝て朝配信分回すわ。残り3分で終わりにします。ちょっと薬が効いちゃって頭ぼーっとするから、起きて20万負けるときある。あーそっか、結局そうだよね。景気を読む力だもんね。別に景気が悪くても下げの相場でも上げの相場でもさ、要は読める力があるかどうかだよね。だから目利きの商売なんだよね、実は FX って。そうそうそう。負けそう、景気が悪くても勝てる、上がっても勝てる。景気が悪い流れになるのか、未来を、だから、どれくらい未来を読めるかの能力だよね。未来読めたら勝てるわけだから。すごいよね。ちょっとなんだろうね、もう本当にどれくらい読めるかっていう。大きな目で見れるかとか、突発的にさ、なんかあるわけだ。だから政治とかさ、いろんなものに関心も、国際情勢とかにも関心持たないといけないし、やっぱ勉強してないと勝てないと思うよ。まあスイングトレードとかデイトレードだったら話別だと思うけど、日々勉強だよね、やっぱ。反射神経と頭と通信状況良ければ大概の人は稼げますよ。でもさ、その反射神経って実はセンスだったりするじゃん。生まれ持ったものだったりするじゃん。鍛えることはできると思うの。鍛えることはできると思うけど、実はその勉強ができる地頭じゃなくて PQ って言うんだけど、 IQ っていうのは記憶能力なのね、実は。で、PQ っていうのは脳の瞬発力。要は新しい情報が入った時に柔軟に対応できるかなんだよ。で、強いやつが勝つわけじゃないの。足が速いやつが勝つわけでも、頭がいいやつが勝つわけでもないんだよ。人類とか生物ってどういうやつが生き残ってきたかみんなわかる？ちょっとだけ考えて30秒間。強いやつが勝ってるんじゃないんだよ。速いやつが勝ってるんじゃないの。頭がいいやつが勝ってるんじゃないの。状況の変化に対応したいやつだけ勝ってるの。これがダーウィンが言った進化論なの。環境とかが変わった時に対応力があった生物だけが生き残れるんだよ。これが本当の強さなの。だから進化できないやつっていうのは負けるの。変化に対して柔軟に対応していくのが進化でしょ。そう。だから変化するって大事なんだよ。よく変化していく。それを進化っていうわけでしょ。進化と対価っていうのは実はセットの。進化と対価は反対語じゃないんだよ。セットの。だからそのベクトルがどういう風に向いてるか。要は観察者がどういう風に見るかなんだよね。一番ダメなのは無変化だと思います。ということで今日の放送終わりにします。お疲れ様です。お前コメント欄荒らすなよ。バカとかハゲとか書くなよ。なんでお前動画の内容も見ねえでお前バッドボタン押してんだよもう。